こんにちは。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 まあ、何ですか。わかんないですけど、おはこんにちはとか言って、おはこんばんはとか言うじゃないですか。おはこんばんは。こんにちは。さあ、本日もやってまいりました、月間総合座談会、2月号でございます。2月といえば、まあ、節分これで終わりましたね。そうですね、やりました。恵方巻き食べますか？僕ね、実家は食べてるんですけど、僕は今年食えなかったっす。僕も食べてない。食べてない。イワシを食べました、代わりなんか。イワシはね、イワシは食べました。やっぱ恵方巻きって昔からないって言ってたよ。おばあちゃんとかも、ね、関西でもないよとかも。地元で、俺が小学校1年生ぐらいの時に多分始まったぐらい。そうやね、なんか若い感じで。なんかどっかのお寿司屋さんがなんか食べてもらうために始めたってな。なんかどこぞの、あのチョコレートと一緒でしょ、バレンタインの。なるほど。え、バレンタインは昔からじゃない？いや、バレンタインは昔から。バレンタインっていう人がおると思ってたから。チョコレートを渡す日ではないらしいですよ。バレンタイン監督ね。バレンタイン監督、よう言うけど、ベイスターズ監督。あれは別にそういうその祝い事の日なだけであって、うん、あの別にチョコレートを渡すっていうのはないらしいんですよ。あ、そうなんや。はい、それをなんかお菓子のメーカーがチョコレートを売り出したいから、バレンタインの時にチョコレートを渡そうみたいなことを始めたら、ほんまにそれがなんか昔からやってるみたいになってしまっただけで。ああ、だから多分恵方巻きも同じような感じなんでしょうね、多分。なんか前回話をしたら、いやもう関西では昔からみたいなのを言うてたから、いろんな人に聞いたんやけど、いや、なんかないな。いやいや、知らないです、ね、初めて。で、恵方巻き打つみたいなのがあるみたいな。ああ、恵方巻き、あ、なんか今あれでしょ、ブラックバイトがさせられる。一番のノルマっつったらもう、そうまずあの時期はだからチョコレートと一緒でしょ。だから言うたらバレンタインのチョコレートを売れって言わされてるのと一緒で、恵方巻きはただ一本単位やから、あの本数のノルマがあるっていう。で、誰かがツイッターではいはいはい、なんかあの恵方巻き売り場13メートルっていうツイートが上がってる。売り場が13メートルあるみたいな。もうめっちゃ長いんや。めっちゃ長い。そんなやっても売れへんわ。あのおせちのビラが年末貼られるじゃないですか、うんうんうん、で年明けるじゃないですか、はい、もう恵方巻きのビラに変わってますよ。すごいな。まあまあ、もう似てるもんね、多分買う人が同じ流れなんですよね、うん、じゃあここで、はい、これの実通信、はい、実通信。はい、もうね、これでしかもうあの時期を思い出すことができないという。まあ、頭に冒頭にやっぱ節分入れたんで、まあそうです、はい、ちょっと季節柄は出たかなというところです。まあでも年代が分かんないじゃないですか、うん、何があります。いや、もう今回はね、腹立たしい意見があるんで。お、いや、もうなんか小池都知事、はいはいはい、代理戦争、自民党都連代理戦争。すごいですね。区長、はい、何区やったっけ、忘れたけど、はいはいはい、何かの、あ、やってる。いや、もう昨日、あ、昨日ですか、投開票で。そうや、昨日や。小池さんが勝ったんですよ、小池側が。はいはいはい。これはどう思いますか、今回。うん、僕ドナルド・トランプばっか追っかけてて。いや、ドナルド・トランプもアメリカファーストって言ってるやん、うん、いや、都民ファーストって言ってるやん、もう腹立ってくるんだよね。ああ、なんかね、あれですよね、なんかどっちもね、メディアの使い、もともとメディア出身やからメディアの使い方うまいですよね。ドナルドさんもだって11年間司会やったんですよ、ね、テレビ番組でね。らしいね。で、その後シュワちゃんがやったらしいんですけど、おその司会をね、引き継いだらしいんですよ。シュワちゃんもカリフォルニア州知事じゃないですか。うんうんうん、だからなんかまだね、その大統領になってるのに自分のその前やってた司会やってた番組のことを言うらしいんですよ、うん、あいつが司会やりだしてから視聴率落ちてるらしいから、それ心配みたいなこと言ってて。いや、あれはなんか交番は、うん、自分の娘を入りたかったから、テレビ局側がシュワちゃんにして、で、それを、まあ、ディスって、まあ、最終的に下ろしてやっぱ娘にやらしたいっていうのがあるんじゃないかなっていうのが大胸の予想で、まあ、はいはいはい、小池さんの話しましょうよ。あ、小池。いや、でもなんかその小池さんもうまいじゃないですか、やっぱり。小池さんはほんと根本で好きなんですか、二人とも。苦手な感じっすけど、僕苦手っすね。苦手やんな、あれ大阪やったらボロカスになってると思うけどな。苦手っすね、苦手っていうかね、なんかね、
すごい嫌なんかあのだからほんまにメディアの使い方がうまいから、うん、民衆を扇動するやり方がうまいだけのパフォーマンスがうまいように見えちゃうんですよ。というのがあの人なんかそのまああの地位に行ってるのにカンブリア宮殿とか出たりするんですよね。だから言うたらカンブリア宮殿ってあの村上龍がと小池栄子がやってるいわゆるビジネス系のテレ東の番組なんですよ。番組なんですけどそれに政治家が出るなんてことはなくて、まあそれに出てから僕カンブリア宮殿一切見なくなったんですけど、そういうの出ちゃうんですよ。いやまだまだなんていうのやろ、まだ何もやってないですからね。そうそうそう、だからやってないのにすごいやったように見せるというか、今までのやってたことに対してまあ言うたらボロカス言ってるからやり方としてはトランプと一緒っぽいっていうか、あの政策に対してこれ間違ってます間違ってます私は間違ってるって言いますっていうのを繰り返しただけだから、じゃああなた何やったのってなったら結局そのなんか移転じゃないわ、はいはいはい、オリンピックの話も、はい、同じ場所になったよ、はいはい、なんか何十億か分からんけどコストパフォーマンスしましたみたいな。じゃあそのコストパフォーマンスしたお金はどこに行くんですか。そうそうなんですよ、でも分かんないんですよ。分からないね。なんかちょっと俺は嫌いなんですけど、もうなんか、うん、で自民党にまだ所属しながら自民党と戦ってるわけよ、うん、なんかねそれもねそれもパフォーマンスに見えるんですよ。 それがねなんかもうなんか分からないですけど、なんかもう何もかもが嘘くさく見えて、うん、やってほしくないなっていう、まああれなんですよ、いろんなところで、まあ、今じゃあ今の大阪のこの陣営がいいのかっていう話になってきますけど、うん、僕も例えばあの人相的にね小池さんの人相が嫌いなのと僕松井さんも嫌いなんですよ、うん、あ松井府知事、府知事ね、うんうん、松井府知事もごっつ人相悪いじゃん、あの人みたいな、うんうん、ね、入れてもらっていい、入れてもらっていい了解しましたいやまあでも人相が悪い、顔に出てるなんかちょっとね、うんうん、あのちょっと信用できない感じの顔をしてるし、実際発言もねちょっとねトゲがあるという、トゲがある、もう分かりやすい言葉でなんかやってるアピールしてる人が行くっていうのの思いっきり今回図式当てはまってるよなっていう、よく都民は選んだなと思うもん。まあね、大阪のね松井さんの方がやってるのはやってるんですよ。何かをやるっつったら やることはやってる。財政赤字から、うん、あの黒字まで持ってってね。そうそう、やることはやってるから、うん、まあその人相的には嫌っていうだけであって、でも、うん、それを考えたら向こうなんか何にもやってない。いやなんか都議選が7月にある。はいはいはい。それでな都民ファーストっていう地域政党だっけ。そんな名前なんですか。それが今候補者が60人超えみたいな感じ。うわもう嫌やわ。もうむっちゃ嫌、めっちゃ嫌。単独過半数行くのではないかと。まあ行くでしょうね。そこどうなんみたいな感じだけどね。さすが東京やなと。なんなんですかね。その一回民衆を扇動してしまったら、都民ファーストってことに違う。アメリカファーストって保護主義ってことだよね。アメリカを第一にってこと。第一に。他はどうでも。都民を第一にっていうことは都民。何を求めてるかっていうことの実現っていうのは何があるかっていうのも明確には分かってなくて、まあ小池さんの口からね、多分あれはどっちもファーストって言ってるけど多分意味が違くて、あのアメリカファーストは多分今までアメリカって世界の警察って言われてこういろいろやってたじゃないですか、うん、で突っ込んでいってやっぱ自分らの正義を守ってきてあの誇らしい国やって言ったら自国愛を強くするために多分それもやってたのが、でもそれは結構国的にもう30年ぐらい経ってもう疲れてると、でもう疲れててあの仕事もなくなってきて、で戦争にアメリカが口を出すと移民もやっぱ受け入れていくことになっていって、でそれでなんじゃかんじゃあったって話でしょ。でだからこれをなくしていってとりあえず立て直しをしましょうって意味じゃないですか、うん、それ言ってる意味なんとなく分かるんですよ、うん、で全然まあそれでちゃんとやれるんやったらまあ行き過ぎなとこはあるんですけど、うん、まあやってあの人でも有言実行ちゃんとやってるじゃないですか、うん、でそこは多分評価される、一定の国益は得れるってことだから、まあ、中間選挙に向けての多分あれやと思うんですけど、うん、それはなんかやってはるじゃないですか、うん、でも小池さんって多分都民ファーストって言うことによって LCG を期待してるだけの話じゃないですか、うんうんうん、東京オリンピック、まあ、僕らも参加、ね、するかもしれませんけど参加するぞ何か新しい競技を、その時にこう小池知事、はい、ひょっとしたら出会うかもしれないそう、お願いしに行かなかったちょっとお願いしに行かなかったじゃん、向こうから来る話、向こうから来るん、ここで
ここでやるんですか。え、ここでやるんですか。俺らが行って、はい、どっかの会場行った時に小池知事が来る、はい、あ、来るってね。そこまで一体何があってんよな。いや、なんかこう審判は狙ってるんですけどね、僕も。何の審判やりたいですか。じゃあ逆逆逆ちょっといろいろ考えながら決めていきたい。ものすごい資格いるんですよ、あれ。しかもなんかスポーツ好きって言うの聞いたことないから俺。ごめんやけど。陸上が陸上好きな。あれやりたいやん。陸上で、うん、なんか審判やろうとも思ってないし。あ、そう、何かでこう、ただ陸上やったらデスタンのが好きやん。デスタンの普通に陸上好きやん。デスタンと俺で、バンドマン陸上部って作ってんのよ。バンドマン陸上部初めて聞いた俺。ほんま、ほんまに半年ぐらい前からできてんねん。ほんま、それで東京オリンピック目指そう言うてんねん。バンドマン陸上部、うん、バンドマン陸上部もう今会員が4名ぐらいいてますんで。少ねえ。ちょっと都民ファーストの会みたいなに負けてられへんなと思いますんで、僕も頑張ります。じゃあ目指せ600人、はい、目指せ600人。そう、熱いね。バンドはね、そう、だからバンドマンで昔スポーツやっててまだ諦められへん、やっぱりとりあえず陸上の世界でのし上がってみへんか。大体大体フットサルに流れてしまってる。いやー、なんかもう都民かわいそうやなとか思ってしまう、ね、でも選んだ都民。そうそう、まあでもまあ選びようがなかったってそれまでの話ですけど、やっぱり匂い強い方というか、やっぱりそのパフォーマンスがでかい方に流れますよね、人間って。なんなんですかね、意義申し立てもして育てていくっていうのも大事ですからね。なんなのかわかんないですけど、でもやっぱりそのなんかその何ですか、都民ファーストですか、まあ、言ってもうたらもう結局全部そうなっちゃうから、異議申し立てがかなりしにくくなるんじゃないかなと。バツって言うと、でもなんかこう橋本さんがそのなんか大阪都構想をやってて、はいはい、結局、まあ、無理やったやんか。まあもう一回大阪らしいよねって感じよね、あの感じが。で都民ファーストいう、あ、違う、府民ファーストを言われてね、はぁ、あ、みたいな、何やんねんお前。ヤジ飛ぶ、そうやね、ヤジ飛ぶでよ。まあでも、まあ、もう一回来そうですけどね、あの土地、あの都構想はまたまた、まあ、都構想もう一回掲げて選挙をやってるもんね。またやるとは思いますけど、まあでも加算言う通り確かにそれはまあね、ハイハイタウンでもほんまハイハイタウンファーストや言うてやってきたら、ほんまイベントやるよりクーラーの温度下げろって言われる。それが一番の反則やみたいな。すごい、もうその、ね、あの若い層と多分年配の層とのね、もうこの構想状態になってるじゃないですか。ここがね、もうここのわだかまりが一緒取れへんから、ここは地域性的に。まあでも最終全員おっちゃんとは仲良くなって、仲良くなる、まあ卒業しましたって気持ちよく。いや、まあ本当にね、いや、もうちょっとほんまそれは引き続き、はい、厳しい目で、目で、はい、僕らが関係ない東京都だからこそ言える観点をちょこちょこ掘り下げていきたいなと思います ね、 そうですね、はい、じゃあ本編の方、はい、今日は本編ははい、もうあの私は田貝が、はい、考えた考案したゲームでちょっと遊ぼうかなと思ってます。ちょっとこれ使ってやるので、これもう見ただけではアラビア語みたいに見えてくる。そこまでいいかね。そこまでいいかね。そのアラビア語に見えてくる。読まれへん。何に何にアレルギーを示してるのかちょっと俺は分からへんけど、ガクがねえな。まあまあでも楽しめると思います。はい、じゃあ本編スタート、よろしくお願いします、はい、お願いします。はい、じゃあ速報座談会2017年2月の、回は僕がホストでやらせてもらいます、はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、これ前回というか前のやたがいの回の時に俺最後パス認定されたんですよね。そうですね、あれ 前の回ですね、前11月ですかね。もうあれからだいぶ引きずってて、もう断るごとに僕はサイコパスサイコパスっていう。今日まだゲームの説明受けてないけど、はい、最終サイコパスに持っていきたいなと。なんでやねん。なんでやねん。あ、でもね、センスは出るとは思うんですよ。一応怖いな。で、まあやる内容としてはですね、はい、まあ、相手の言葉を縛って、はい、ちょっと今から僕が紹介する物語だけを説明するので、はい、それの物語のタイトルを考えようっていう感じなんですよ、はいはいはい、で、まあ、別にそのタイトルをつけるっていうのは、まあ、それにやっぱちょっと準ずるっていう意味でやっていかんとちょっと崩壊してしまうんで、はいはい、ゲームが。
一応道筋をつけると決まってるんですね、はいはい、どういうゲームをするかというと、はい、乾杯からしなくて大丈夫ですか。そうですね、乾杯します。じゃあ、今日はよろしくお願いします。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 戦いの火蓋が切って落とされましたね。じゃあちょっと説明しますね。はいはい、まあ、ちょっとカード、を今回用意しまして、はいはい、で内容はこれに書いてあるように、うん、まあ、こういう感じで50音、はい、50音と下にアルファベットも入ってます、はいはい、アルファベットが結構重要なところですけども、うん、まあ、このカードを引いて、まあ、カードで遊ぼうという感じなんですけども、うん、まあ、1枚引くじゃないですか、はい、でこれがノー、ノーになりました。ノーですね、でこれをマスターカードと呼びまして、で、はい、ノーなんですね、はい、でノーのところに近い順から、パワーバランスが決まっていきます。遠くなればなるほど弱いカード、到底明兵方が強い、うんうん、でその次に強いのが創生数通ヌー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 っていう感じで分布がされていくわけです、はいはいはい、でこっから5枚1人カードを引きます、はいはい、で引いて持ってる手札をお互い出します、はい、で出し1枚出して、その中で例えば今ちょっと1枚とか渡しますね、はい、で、まあで、せーので出します。僕、なーです。僕、てーです。てーと一番強いの俺ちゃん。いや、てーも強いです。てーと、まあ、とーが強いですね。てーととー、うん、両方、まあ、こんな感じじゃないですか、はいはいはい、で、どっちが強いっていう風になると、はい、これは、うん、とーの方が強い。とーの王とかの方が、うん、こいつがここにあるんで、はいはい、こっちに段が近い方が勝つっていう。ああ。五輪がよりこっちと揃ってるものの方が強い。マスターのカードと近い方が勝ちます、はいはいはい、で、勝った人は相手のことを縛れるんですよ、はあ、で、言ったらE を縛るのか、T を縛るのか、うん、だから他行が全部使えなくする方を選ぶのか、あ、なるほど、そう、横軸を縛ってもらうのか、 E を縛るのかっていうのを、はあはあ、その勝った人が相手のを選べます。笠子さん、分かってますか。いや、もうだいぶやばい。な、僕はなーで弱いじゃないですか、一番、うんうん、弱い場合は、うん、まあ、この一番強い人に、うん、どっちか選んでもらう感じにします。だから一番強い人に、そうですね、選ばれるっていう形にしましょうか、一つずつ、うんうん、でそれでやっていって、まあ、一応書き出していって、その都度今この人はこれが使えませんっていう、うんうん、だから母音を消すか子音を消すかっていうのをどっちか選べるかっていう、うん、選べるって感じですね。で、とりあえず一回やってみてからいろいろやってみようかなと思ってます。終わりが、終わりはどういうか。で、終わりはタイトルがその自分のその持ち札の中で、うん、その物語に沿った内容で作れたら、その一番最初作れた人が勝ちです。あー、タイトルをね。なるほど、はいはいはい。今日は何タイトルやるんですか。とりあえず3タイトルぐらいできたらいいかなっていう感じですね。わかりました。はい、ちょっとまあやりながら、じゃあ、そうですね、サッカーもと、そうですね、ちょっと僕も結構今回不安でちょっと実験的なゲーム。ああ、なるほどね、うん、じゃあ、はい、第1試合、はい、開始でお願いします。お願いします。じゃあとりあえず最初僕配っていきますね。はい、じゃあ今回まず1試合目の、はい、物語なんですけども、はい、じゃあちょっと SF の感じでいこうと思います、はいはい、ある少年がいまして、兄弟がいて、はい、で兄弟がいますで、はい、兄と弟2人で旅に出ます、はい、で旅に出て、ある万能薬を探しに行きます、はい、万能薬、なかなかバンド探しに行くものがないいや、僕らバンドを扱うそうやけど、そうやけど、はい、で、バンド役を探しに行くんですが、でこれを見つけると、まあ、今いる世界が海が汚れてる世界で、海をきれいっていうものです。まあ、海を、ね、浄化するんですね、うん。でそれが、その場所、目指している場所っていうのが旧都市、はい、一番世界に栄えた今でいうニューヨークみたいな感じですね、はいはい、にあるっていうところ でそこである、大きな鳥がいます、はい、巨大な鳥ね、はい、これはこの町のシンボルみたいな感じですね。そう、生きてる、はい、生きてる、はい、でまあ、これに出会ったりいろいろする、まあ、ちょっとある種の冒険的な感じの、はい、これのタイトルをつけますね、物語のタイトルをつけましょうということです
もう出来上がったやけど俺。え？ご存知で？この中のやつをやったらいいのよね。そうですね。まあただタイトル的にこう添えてるのかどうかっていう。いやめっちゃ添えてるわ。え？じゃあ一回出しよう。それ大丈夫。冷やかし冷やかし、いや違う違う、それ絶対前と同じやん、それ前と同じやから、それそれやったら、それやりだしたらさ、それやりだしたら SF で冷やかしはまあないまあないよ、まあないよ、もうあんだけ言ってて書いてくれたらもう見てるまず、マスターのカード引きますね。はい、今回ヌーです。はい、これってね、手元で縛られてるやつと書く紙があった方が良くないですか。自分らが一応ここに書いていこうかなと思ってるんですよ。ああ、そのまま誰がどう縛られてるか、はい、そうです。ああ、なるほど、それはそれでって感じ。はいはいはい、行きたいと思います。はい、これに近いところから強いカードになります。で、早めに強いカードを使ってしまうと後々負けていくか、負けが込んでいく可能性があるので、そのこの基軸になるこいつ自体は変わらないんですか。動かない動かないです。動かない。はい。大富豪みたいに革命とか起きないです。せーの。僕モーです。僕あのカメラに見えるように書いてあるんですけど。まあまあです。ミーですね。モー。あ、僕モーでミー。ああ。あ、カサさんのが近いです。近いですね。まあですね。僕とカエサ君が同じ感じなので。同列です、ね。俺が一番ってことですね。これは。はい。はい、で、M で ヌでちょうど全く一緒なんで、こういう時はじゃんけんにしましょうか。はい、最初はグー、じゃんけん、ほい、はい、で、どっちもでも結局片一方選ぶわけやろ、俺が。だから一緒になっちゃう。一番負けた人のやつを縛るんですね。まず縛ってもらって。なるほど、はい、分かりました。で、誰が負けた。俺が負けました。はい、あ、そっか、こう、お前、じゃんけんせんでええわ。ああ、両方一文字ずつ取られる。そうそう、ああ、そうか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 。ほんなら両方とも取る。あの、あれですよね、母音を縛るのか、子音を縛るのかってですね。はい、はい、で僕らのカードはもう使わないです。はい、じゃあ、二人とも M なんで、M を縛ろうかなと思ってます。はい、わかりました。だ、縦軸が縛られたってことですね、はい、僕らここのところも。はい、消えてます。難しいな、この使ったやつはどうしたの。で、今で、あれまだ使えるの、これ。あ、それは持っといてもらって大丈夫です。はい、はい、ああ、そうです。で、僕らは今縛られた M のカードを捨てます。 M がついてたら、はい、ああ、ないです。で、2枚僕今なくしたんで、今引いてます。常に新しく取っていくのね。で、あの川さんは勝つじゃないですか。勝って残ってるんで、あの1枚交換してもいいし、そのまま持っててもいいし。僕も1枚取りました。はい、交換したいですね。はい、じゃあ交換してください。はいはい、はい、ああ、よかったわ。うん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 、うわ、全然ないわ。うん、激烈に遠いやつしかない。お前、そんなことばっかり言うて。いや、ほんまに遠いやつしかないんですよ。びっくりするぐらい。こんなやつ嫌い。じゃあ、いきますか。はいはいはい、せーの、そう、し見せてくださいね、こっちに。僕らだけ言うです。はい、僕、そうなんで、し、そうですね、俺がまた近いんちゃう、これは C やから。あ、U? あ、U です。俺とカリちゃん一緒やね。あ、じゃあ僕が負けてますね。一緒の軸にいてるんか。あ、U と C なんで、カサゴさんが一番強い。強いですか。はい、はい、2人とも捨ててください。はい、はい、ね、で僕が SO なんで、なんで、U なら、まあ縦で S を消そうかな。はい、で、カリちゃんは、はい、U を消そうかね。だからここですか。はい、縦じゃない、いいんじゃん。 U が横だから横軸が。あ、 U 列を消す。はいはい、はい、じゃあこれをこうやって、ちょっとね、うわー、もうめっちゃ遠い。ちょっと近いやつがいいかもね。あ、本当に近いやつ、近いやつ、来た来た、近いやつ全然ない。あ、いいな。じゃあ行きましょうか。はい、せーの、ち、つ、僕ここです。俺横列だから強いんちゃうか。こうやから弱いな。こうです。つ、まとなりやから俺の方が強い。そうですね。はい、あー、マジか。また負けた。じゃあ、カリちゃん、O 列を抜こうかな。 O の横かな。
おお、めっちゃ縛られてる。めっちゃ縛られてる。おお、抜こう。で、これ全部、大列に入ってるやつ全部消すってことね。そうね。やったわ。何やったっけ。僕はチーです。チーやから、うん、I はちょっと少ないので、T を抜こうかな、ほな。はい。僕、ちょっと縦軸使えるやつがなくなってます。やっぱ運が、あれっすね、これは。めっちゃ運が。よし、俺もちょっと1枚交換しよう。はい。あ、僕数を持ってます。はい、一生ぐらい早めに出していった方がいいですよね、はい、強いやつですね。はい、はい、じゃあ行きましょうか。そうですよね。これどこまでやるんですか。何回ぐらいやるで、あの、もうタイトルができるなっていう。あ、この5文字で作るってこと。そうですね。で、3文字とか2文字で。あ、この、あ、拾ってる5文字で作ったんですか。そうですね。この中でっていうこと。はい。じゃあ、はい、せーの。ああ、ちょっと待って、つあれっすわ。僕2です。一緒、一緒やわ。2、あ、カリちゃんドベベベやな、だからもうこう同率だから、カリちゃんだけ失う感じでええんちゃう。あ、そうしましょうか。そうせな、なんかあれ、ね、あ、じゃあ2なんで、で、それをどっちが決めます。いいよ、いいっすか。じゃあ N、 N、 N 列が、 N 列がなし、はい、で、1枚変えようかな。これは使える。え、これ今どこのやつだから、ちょっと一回整理。例えば、うん、今もうちょっとデモンストレーションって考えとってもらって、はい、で、僕今こう船って持ってるんですね、はい、で、僕その船を今母体で他の言葉とつこう組み合わせてタイトルを作ろうとしてるんです。だからこういう感じで作っていかんと、はい、だから、あの、文字が多分揃っていかない。え、船で 5枚持ってて2文字で終わりじゃダメなの。あ、例えばその船ってやって、これがめっちゃハマってるってなったらそれで OK です。ああ、なるほど。これ審査員はお客さんでお願いしてな。あ、じゃあそうしましょうか、ね、はい。で、ああ、じゃあ、え、それでも、あの、もう出来上がってるんやったら別に5文字を使わなくてもいい。そうですね、出したかったら出して。ああ、じゃあ僕出しますわ。はい、僕は、あの、アイエっていうタイトルで。じゃあ、あの、見えるようにしてもらって。あ、全然覚えてくれないですか。でアイエっていう、これでいいですかね、はい、アイエっていうタイトルにしました。じゃあ、審査員の方、ブーかピボーンか。いいですか。はい、ブーですね。ブーでした。っていうことは、それ全部縛られるってことやんな。え。いや、もうなんかブーやったら、ブーやったら縛られる。いや、持っといてもらっていいですよ。ただ、僕ら手札もう分かってるじゃないですか。はい、だからそれはリスクにはなるんですよ。なるほど。あ、そういうことね。はい、選びました。せーの。あ、これ、ひ。け、き、ここなん。き、あ、俺やな、一番。いやいや、ひ、ひですんで。ひ。と斜め上ですね。はい、そうですね。強い。じゃあ、カリちゃんは、愛を全部使えなくします。はい。で、なんやったっけ、やったわ。僕が、K です。K。じゃあ E を使えなくしましょうね。OK です。やばい。ってことは、これ覚えるのが大変やね、自分で。やばい、船で作ってたのに、はい、E で行ったから全然有利になってんか。しかも俺 A も持ってた。いや、もう相手のやつまで覚えてられへん可能性あるわね、これ。これ、トークがなかなか出てこない。考えることで精一杯で、ね、まあ、ゲームなんで、あの、ゲーム実況はと思ってくれたら。私、できました、タイトルが。あ、はい、はい、では発表してください。これはもう絶対勝てると思います。はい、はい、タイトル、わし。トリッとかけて。そうそうそう、なるほど、わし。兄弟とか全部飛んでません。もう全部全部吹っ飛んでる。わし、難しいわ。審査委員長どうですか。わし、
ヒットしなさそうな感じ。ちょっともう人がこう答えてる時ぐらいなんかこう一緒にトークせんと使えない文字が多すぎてね、もう引いても出ていくんですよ。僕も一緒っすよ。ちょっとブーで。あ、めっちゃむずい。分かってんねん。理由は分かってんねん。もう、うん、あと二文字ほんまは欲しいねん。なるほど。ユーゴダメか。ユーゴダメ。カリスマ全然使えるやつだよ、たぶん。全然使われへんねんけど。はい、じゃあ、まあ、せーの。ふ、し。へか。うん、あ、はい、僕ですね。じゃあ、カリスマさんは、H を。ここ？はい。ハヒフヘホが無理ですね。俺は？カリスマさんは、愛を。愛で。はい。じゃあ、はい、毎回カナはもう2選手ですね、選手かその、あと濁点とか丸とかは、はい、あのそのまま使ってもらっていいんで、あのやとかもちっちゃいやに変えても全然 OK です。シーンとしてるね。全然分かんない。いや俺もどうしようか、もうさっきの船が瓦解してからもうどうしたいか分からへんな。俺なんか全然縛りがないにもかかわらず全然出来上がらないよ。強いカード手元に置いときたいっていう気持ちが勝ってしまう。勝ちたいんやみたいな。落ちたい。いや俺もう思いついたやつあかんわ、使えないでワードになって思ってる。カリウト、カリウト兄弟やし。ってるんだよ。俺も全然 S っぽいタイトルじゃないけど、なんかめっちゃかっこいいのができたから。僕も一回出していいですか。一回出してみます。出してみましょうか。一回この回を今出した中で一番いいやつにしましょうか。そうね、ね、はい、わかりました。俺も、はい、もう決めました。もうこれ勝てるとは思ってないですけど、決めました。僕4枚、僕3枚で、僕も3枚で勝負かけます。じゃあ僕からいきますね。はい、はい、僕もうこれしか文字が成立しなかったんですけど、はい、キラーめっちゃ変わったりしろ。ファンタジーな感じ、なんかファンタジー冒険っぽい感じ。なんか突然兄と弟がちょっと幼くなっちゃったみたいな。あ、ほんまやな、幼稚園児。僕ちょっとサバイバル感を出したかったんで、はい、僕はあの、ヤカゼ。ヤカゼ。何？矢印の矢に、風、ヤカゼ。へぇ、なんか、ヤカゼっていう。車団吉みたいな。ちょっと、だから、あれなんですよ、ちょっと和風テイストが強いんですよ。なるほど。和風テイストが強い、あの、ファンタジー、SF ですけど。俺、ちょっとヒューマンっぽくなるわ。ヒューマンっぽくなる。俺は。なんですか？やばそうですね。柵は。作は一輪の花みたいな。万能薬でしょ。万能薬を探してみて、そこに、そうですね、いいですか。はい、はい、悩む。キラリキラリ。これでももうなんか言葉を縛る云々じゃなくなってくる話ですね。言葉のパンチで早くしたら早めに出した方が良さそうですね。これ3回、うん、あの出すタイミングをそのできたやつができたってなったら、うん、もう3人とも出せないかもしれない。もうなんとかで、その中で誰も笑いだったらとりあえず全員なしで、はいはいはい、でその3回やって出したやつまた書き出していくんで、その中で一番良かったやつをやる感じにしましょう。うわあ、むずいっすね、はい、じゃあ、とりあえず今回は、キラリンで僕がちょっと読みたい。一生あげてるやん。一生あげてますね。いやこれちょっとむずいっすわ。頑張る感じがね。あ、兄弟幼いんでしたっけ。いや別にそんなに、まあ、あ兄弟がいて、そうただなんかキラリンっていうコーナーなんかタイトル的に、あ雨宿りなんていうひいきみたいな、そういうのは入ってる。そういうのあるんですかね、これ入ってるかもしれない。まあそれ僕から何も言えない。決めたのは僕じゃない。不正ですよ。買った人が、はい、1、2、3にしようとか、で2ポイント、1ポイント、0ポイント、うん、
してポイント加算制で、そうですね、加算制で、だからあのずっと2位の人が最終的に勝つかもしれないし、うん、欲しいカードがあったとしても、うん、お前持ってたら捨てるやんか、それも引かれへんやんか、はい、まあ、一応中には入るんですけど、まあ、一応食ってまた置いてるんで、その中からまた来るかもしれない。さっきの、ヤカゼと、サクワで2位はもらうか捨てるか選ぶっていうのどう、買った人がヤカゼ、あ、よかった、ヤカゼですわ、ヤカゼ取りました、すいません、今サクワってめちゃくちゃヒューマンやちょっと SF じゃないですもん今何でした、え、いや、なんか一番買った人が、まあ、相手の言葉を一個失わせながら欲しい文字があったらもらえるので、ね、出した手札、なるほどなるほど、それの方が自分のイメージに、ま、マージャンっぽい感じ、近づけやすいから、マージャンっぽい感じですね、はあ、今出てるほんなら、あの大富豪との時間と形にしましょうあれ2位とかもらえるじゃないですか、はいはいはい、あの貧民から大富豪は、で全然ルールを、まあ、あるんですよ、だからマスターカード例えばさっきやったヌーじゃないですか、はい、だからこれにそのそいつが持ってるって普段だから一番近いやつを渡さなきゃダメっていう、うん、ああなるほどね、でその自分が持ってるって普段だから一番弱いやつを相手に渡すっていう感じでいきましょうか、うん、よし、はい、じゃあマスターカード、はい、マスターカードプライスです、プライスです、ビリって指突っ込んでくれ、突っ込みにくいな、はい、ミーですわ、ミーで、ミー、はい、はい、ミーです、ここですね、まだでも物語聞いてないですね、物語聞いてないから、ね、一応ちょっとその単語だけ並べとこうかなと思って、じゃあ次のやつはあれでいきましょうかね、あのちょっと他のやつも用意してたんですけど、あの僕らの好きな方しか今回ちょっと用意できてなかったんで、あの岡田さんがつけやすそうなやつ 一発やりましょう、はい、前言ってはったあのダンチズマの岡田さんが考案したやつ あれでいきましょう去年のね、詳しいやつは去年のあのやつ、今もうぼちぼち買おうかな思ってますんで、ふつふつと、あ、チーガちゃんなダンチズマが、FX とか手出して FX が破滅しながら破滅してヒルドラッシュがこうなんかこう生活がだんだん崩れて家族にバレないようにやるんだけど、どんどんバレていきながら起死回生の最後、うん、豆が大当たりするみたいな南京豆あ、なるほど、一応最終的にハッピーエンドなんですね、ハッピーエンドになるかどうかっていうところを今後期待みたいな感じ、バレてしまう、そして滅亡の危機というかね、なんかもう、ね、もうピー入れな、待ってよう出てくるな、ピーどうなるどうなるっていう感じの、この感じでじゃあ行きましょうか、はいはい、やばい、バフーダー泣いてる時はもう1個出来上がったよ、じゃあ皆さんこの段階で1個出そうよ、おー、あー、マジですか、はい、ちょっと待ってくださいね、じゃあ、ちょっと待ってね、3回ですよね、出せる、はい、チャンスが、みんな、うん、いきますか、コールした笠子さんから、じゃあはい、はい、じゃあデデンと、はい、気落ち、気落ち、めっちゃやばいやん、それめっちゃええ、もうそれでいいんじゃん、ね、ね、じゃあ次僕出しましょうか、はい、はい、僕、にえ、いけにえのにえです、あー、なるほどにえ、いや、もうそんなグロいやつばっかりやん、ちょっとオカルトっぽい、ね、オカルトっぽいですね、僕もなんかね、あのダンチズマとかちょっとムシムシしてる感じしか浮かばなかったんで、うんうん、夏っていう、なるほどなるほど、扇風機が見える感じ、そうそう、扇風機が見える、あの羽が青色の、そうそう、破滅するしっていう夏っていうやつしか、あ、いいんじゃない右欲しいわ、俺右が欲しい、はい、行きましょうか、はいはい、じゃあせーの、にりりなです、な、あ、カリスマさんが負けで僕と笠原さん同列ですね、同列なんでカリちゃんだけ失うっていうことでいいんですか、はいはい、どこですか、決めてもらって投げをです、ね、A、
めっちゃなくなるから見覚えほんならこうしましょう。一人負けの時は母音が取られて、なんか今俺が2位やったけど、ヌーやったとして、一人が勝った時は子音をお互い取られていくっていう、うん、その選べるやつ、そういう感じでしまった。母音取られたらしい。だから一人だけ負けるとやばいっていう感じに。ちょっと僕じゃあタイトル出していいですか。おお、じゃあ俺らも出さなあかん。そうですね、どうしようかな。めっちゃもうこれ結構やばいっすわこれ。俺ちょっとこれもういけたんじゃないかなと。渾身っすね。はい、じゃあ、はい、僕もいけました。じゃあカリファさんからお願いします。はい、濁点使いますけど僕接続。おお、なるほどね。 FX ですか。接続です。いいですね。はいはい、ちょっと変えておいてくれ。はい、接続。じゃあ加藤さん。はい、お力。お力お力なんかやっぱ考案者だけあってちょっと説得力あるっすねお力なんか売れそう、小説として。落ちてからが物語のスタート。あ、なるほどなるほど。両方ダブルミーニングなんですね。これあれですね、漢字に直しといた方がいいかもしれないですね。あ、最終的に。そうですね、最終的にちょっと漢字に直す、ね、3つの中で自分で決めて漢字なのかひらがなのか任せて、それで審査委員長に提出するみたいな感じで。僕今回ひらがなでいけます。はい、よしえ。よしえ、名前知り。何地図マップですね。よしえさんっぽいですね。全国のよしえさん申し訳ないです。もうダメ、もうちょっと敵に回すつもりはない。ひょっとしたら金持ちもいてるかもしれない。はい、せーの、に、き、れ、めっちゃ離れてるんだよ。れ、あ、僕が一番離れてるわ。買ってますね。じゃあカリスマさんはないね、もうお前近いの。笠田さんはキーですね。キーですね。キーなんで、で一人だけ負けたわけじゃないか。なんで二人とも母音が、母音じゃない、あの子音がなくなる感じになります。いいっすか。はいはい、はい、せーの、し、め、お、しで、めで、おおで、おおで、おおということは、はい、カリスマが勝ちで、はい、して俺はおおがもうおおしか無理やもんね。おおというか、あの、あ行が、え、あ行はダメ、うん、持ってないからいいや。しなんで、え、ゆが入っててもダメってこと。ゆが入っててもダメってこと。ゆ、あ、いや、そういうことじゃないです。しや、はい、単語、あいうえおがぶりっていうか。いいっすよ、はい、はい、せーの、い、ぬ、へ、負けたわ。へ、へです。あ、はい、じゃあ、お二人 N と H。 N と N と H、 俺は H、 俺 N が赤いでしょ。H 全然まだタイトル作らず出す。ほなら出します。まだやたがり大事やから、うん、あと、まだ縛りますか。で、いや、ちょっと、あと1回だけじゃあ行きましょうかね。はい。はい。ちょっと、近いか。はい。せーの。ま、ら、め。め。あー、おない。僕やたがり一番近い。まあ、はい。はい。めが1。じゃあ、普通、ら、と、め、す。M がダメってこと、俺。ラースね。あ、R がダメ。これでいくか、これでいきます。はい、じゃあ僕から出しますね。はいはい、タイトル負けた子。負けた子でいこうかな。もうほんまこれに今もう一個スがあって、負けた子スになってます。負けた子、負けた子ですね。はい、はい、僕はですね、まだ濁点使いますけど、嘘癖。おー、はい、なるほどね。嘘癖、ね、はい、嘘癖。おー、なるほど、いいですね。じゃあ俺、もう壊しちゃい。はい、幸とて。幸とて、やばいな、幸とて、やばい。幸せ、幸せとて。なるほど、なるほど。やばいな、やばいな。いや、これ、勝
ってる気がせえ。幸とてやばい、幸とてはほんまやばいっすね。いや、各々自分の中で使いたいやつを一つ選びましょう。漢字に変換して。僕はもうヨシエでいきます。ヨシエ、ひらがなでいいんですか。はい、ひらがなでヨシエで大丈夫。ヨシエさんですね。はい、これ消していいですか、ね、全部。ヨシエだけ残しておいてもらう。ヨシエだけ残していいです、はい、消していいですね、はい、ちょっともうちょっと中央に持ってきていただいて。そうですね、力もいいんやけどね、落とすに、あの米の殻みたいな、あの落花生にはまるっていうのが殻っていうのもね、いいんですけど、私、幸とて、てんてんてんみたいな、はい、幸せとて、はい、まあ、記号形は付け出しまで全然いいと思うんで、幸せ、幸とて、やばいな、てん、はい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 、皆さんは、僕はこの接続をこれカタカナで、継続的な接続。あれ小説っぽいっちゃ小説っぽい、ね。そうっぽいでしょ。じゃあ審査委員長決めてもらうっていう。はい。今流れてますね。これも。ダン。サチとて。いやあ。一サチとてやと。はい、これ一位です。よかった。さっきビビやったからな。カズオさんに2ポイントありました。あ、これでも並ぶかとべかとまだ分からない。まあ、もう1戦ある、うん、はい、はい、第2位が2位ですね。よしえ、やったこれ単独首位に躍り出てるやん。ちょ、ダンチズマ州がスタートです。ダンチズマ州がひらがなでよしえっていうの、ヨシエの派閥ちょっと見たいところがあるから、よし、ちょっと多分接続っていうのも古かったんでしょうね。接続の方が新しいやと思うよ、多分。ちょっと古い方が良かったやと思うから。じゃあ最後のファイナルラウンド、はい、でここでさっきまでのルールちょっと追加して、出したカードはもう出せないことにしましょう、うん、はい。じゃあまず基準のやつ。そうですね。話から。あ、話から決めますか。はい。今回の話は、5人の学生、出が悪かったんですよ。で、それは小学生ですか。17歳。小学生ですか。なんか取り調べみたいな。ちょっと今俺危うく収録中なのにおかしく打てるところだった。小学生ここまで。それが小学生よ。ここまで気緩んでんねんちゅう話。で、出会っていって、まあ高校に入ってから出会っていって、で、この5人がまあのうち。5人のうち1人が、事故に遭います。ちょっと悲しい事故です。これはちょっと、まあ、実験があった上での事故なんですけど、まあ、実験性もちょっとある。で、おのおの5人が自分のせいやっていう認識になり、誰も悪くはないんですけども、離れ離れになっていくお話ですね。なるほど、はい、青春っていう感じですね。ちょっとサスペンスがある。あ、事故、あ、事件性、事件性がある。まあ、詳しく言うと、この5人のうちのこの1人、事故に遭う子が、住んでる町で殺人事件が起きて、でその逃亡犯が逃げてるところが、その男の子のお父さんが昔ペンションやってて、そこに逃げ込んでて、お父さんもその事故が事件が起きた時ぐらいからおかしくなってて、失踪してて、でそこに探しに行った時に、その逃げ込んでた犯人が出てきたドアにぶつかって階段から落ちていくっていう。あ、飲んで事故に遭う。めっちゃ細かい。でそれに行こうやって仕掛けたやつがこの中におったりとかっていう。あ、なるほど。飲んで、でそれを止めれなかった、で大きな落ちていくのを助けれなかったってやつとっていう感じで、それぞれが好きな感じで、そうですね、っていうお話です。
はい、一家離散系の一家じゃないけどまあでも一家離散なんだ。一家も離散してますね。はい、うわこれでもめっちゃむずいな。ちなみに元々のタイトルさっき言っときますね、はい、これセブンティーンフォーっていう。あ、セブンティーンフォー1人欠けてるってことですね。17歳が、うん、あ、まあそうですね、まあ、ちょっと17歳の時にちょっといろいろ知っていく、うん、フォーっていうあのフォーフォール、あ、フォール、セブンティーフォー。まあ、僕の滑舌が悪かったんでおかしいやん、だってあんな人セブンティーフォーで何をテンション上がってんだじゃんそれは分かるでしょちょっと尾崎豊っぽいですねセブンティーフォーって、ね、セブンティーとこだけね17歳にはいろいろあるよっていうことですね。行きましょうか。はい、あ、じゃあ俺探してなかった。いや、俺も探してなかった。今完全にこっちに聞いておられた、はい、先ほどと同じくコールできるのは1人1回ずつ。はい、はい、行きましょうか。はい、はい、せーの、あ、冬、風です。風派、あ、同じ同列、俺はもうあかんですね。じゃあ B で、笠原さんが、じゃあ一人負けなので、はい、この場合は、母音が素晴らしい。愛をほかさなあかんと。そうですね、はい、よし、行きましょうや、次、はい、もうどうせないでしょ、みんな。いや、ないですね。今の中で完成できないでしょ。今の中ではちょっと完成できないですね。はい、行きましょうか。行きます、の、の、の、う、へ、ち、て、へとって、血が近いか、横列って近いもん ね、僕がで、俺とカニちゃんは俺の方がまあ H が合ってるから俺の方が近いってことね。はい、はい、じゃあ2人とも、まあ、どっちにしろ2人やろ、もういいんじゃない。て、てです、てですね。で、俺 H がダメってことか。せーの、な、れ、な、せ、れはじゃあ僕が長い一番近い、うん、カニちゃんが一番近いですね。はい、笠田さんは A、 僕は H で、俺、R を失うってこと。そうですね、 R を失うと、せーの、ゆ、え、ま、ま、え、え、え、カリスマ、そうですね。じゃあどっちみち捨てなあかんもんね。そうですね、いらないやつを出すと。 N は使える、いいか、全然使われへん。俺でもこの辺りで出しとかんと、だって3回出さなあかんもん。うん、そうですね、無理やりでも出した方がいいんじゃないかなと。いや、それはまあ出せるのがあったら僕出します、出してもらっていいと思いますけど。でも1人1回だけやろ。そうですね、自信ないもん。いや、だから そうなんですよ、俺は全然自信ないです。はい、わかりました。はい、行きましょうか。しかも俺もそれ完成できんよ、俺が狙ってるやつ。せーの、お、ね、ぬ、ぬ、ね、近いね。あ、カリスマ、カリスマ、こっと強いカード入ってくるんですよ。でも全然言葉にならないんですよ。そうですね、そういうのが。僕がもう、カサは何でしたっけ。これは、ね、ね、N、ね、もうなんか僕、とりあえずこれで出しとこうかなっていうのはあるんで、それでしますわ。はい、じゃあ行きますね。はい、まあ一応、カタカナトークで今回、はい、アトム、アトム、はいはい、いいじゃないですか、いいじゃないですか。あ、じゃあ俺が行きますね。はい、はい、カス、カス、深い、もうやばいですね。カス、はい、もう無理やりやけどね、こんなのは。そうですね、ちょっと俺もとりあえずジャブって感じでからやっとかんと思う。そうですね、僕はのばし棒でカタカナでセンサーにしました。センサー、はい、センサー、センサーにしました。カスセンサー、あとやばいっすね、センサーにしました。カスセンターやったよ。センター、カスセンター、センター、売ってんの、アトム、天使アトムが、セインシティみたいな感じで、ね、
1枚変えるかそのまま出すか。あ、1枚は変えれるんですか。変えていいです。ここで1個まだタイトル出しましょう。出すんですか。出します。おー、出します。いきますね、はいはい、僕もちょっと名前系でいきます。はいはい、はい、その1人事故に遭うっていう人も込みで、はい、高須、高須クリニック、高須アトムには勝てないでしょ。高須って、次僕だしいいですか。はい、僕今回5文字で、はい、雲と村、雲と村。ああ、そうですね、それ。あえ、変えていいですか。あ、いいですよ。人の出話いいですか。はい、ちょっと遠を使いたかったのでちょっとやってたんですけど、村雲にしますわ。あ、村雲ね、はい、村雲の方が。あ、村雲、村雲って出る、あの雷とかが起きそうな、うん、あの雲の、へえ、はい、村雲。あ、いいじゃん。不穏なことを表す。なるほど。高須クリニックもヘリコプター乗ってるもん。村雲でどうやん。じゃあ僕は、はい、自信のほどは、どうですかね。なんかまあ洗剤って、はい、どっちですか。洗剤、あの深く沈む方ですね。あの、あ、中に入ってる潜在意識の方の洗剤。なるほど、はい、あまりリアクション分かってなかったけど。いや、まあでも僕はこういきます。あえて潜在意識、さっきのパターン。いや、もうその踏んでるで、接続でためらわない。はい、もうこれしか近いのないわ、俺。はい、じゃあ出しようか。はい、せーの、だ、や、や、た、か、や、カリスマと。あ、俺の方が一緒やね。強烈なんで、僕一人負けなんで、はい、僕、あ行が使えなくなりましたね。うお最悪や。どうすね。はい、はい、せーの、み、ろ、こ。もう負けるんですね。ぶっちぎりで強いです。み、みなんで。ちょっとそれ混ぜくらい。そうですね。こう何やったっけ。こうです。こうです。K が使われへんの。はい。あ、ちょっと一回使えないやつ。使えないやつ俺も。優先順位ですね。三枚取ります。はい。N は？あ、使われへん。もうめっちゃいいフレーズあんねんけど、うん、もう一文字が K。はい、あ、K ダメだ。あ、H 無理や。キーは、お、これ無理や。これ無理や。C は、あ、疲れる。あ、そっか、最後のコールは俺があれやから、そう、いつまでも続けようと思ったら続けれるのか。自信があるやつ。あ、もうダメ。あ、あれダメ。K がダメだ。どんどん、はい、やばいやばいやばい。ちょっと待ってよ。すごい勢いで抜けていくな。一回全部抜かれちゃうと、はい、やばいやばいやばい。もうほんまに、いやだって俺ちゃう、俺もな、出しどころがなくなっちまって。まあいいか。はい、じゃあ行きましょうか。はいはい、あ、近いやつ、近いやつで。ちょっと待ってください、今探すから。はい、せーの、む、た、これ N です。うん、あ、うん、うんは、うん、うんですね、ここです。あ、ほんなら、やったらどっかやな、勝ちで、うん、はい、で、クリスマスがラ行、ちゃうわ、 N、 N で、その、た、使いやすさ、お前なくなってきた。もうほんまに長くなってきましたよ。ちょっと、勝負が長ければ長いほどピンチにするんですよね。じゃあ、とりあえず出しましょうか。もう一回出しますよ。もう一回出す。はい、せーの、ぬ、や、め。僕、ぬーです。めは、あ、ぬーの勝ちか。はい、勝ちました。ぬーの勝ち。はい、や、僕、や、やぎょう。M で、 M はもう無理かもしれない。N かすったかさ。お前めっちゃかすり頼ったね。あ、
これもわかんそうかさ、やばいやつ、うん、あかんやつ、M、うん、めちゃくちゃやつかマジかもうダメもうあるんだな一回タイムの一回タイムの俺でしょだっていやほんまにねなんか精神的に腐ってくるだっていけんの作業と野業だけっすねあと和業とあもうダメだよもうちょこれカニちゃんくっといて、くっときましょうか。ワイはいけるわ、ワイがいけるわ、いけた。お、いけた。はい、大丈夫か。全くないで、近いの。せーの、ゆ。ゆか。す。せ。す、せ。す、せ。あ、僕勝ちっすね。はい。じゃあ、S もダメ。お互いを。え。ほんまにあれやん。あ、これいけた。いけました。いけました。もうそろそろいきましょうか。どっちでもいいですよ。ラストタイトル。ラストタイトルでも いきましょうかね。かもう今、カリスマ的に OK なんであれば。だってカリスマがこう語るとそうですね。ちょっとどうしようもないですから。僕じゃあ出しますわ。はい。英語シリーズで。英語シリーズ。はい。僕、メイク。おお、なるほどなるほど。はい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 。メイク、メイクです。友の土。わあいいじゃないですか。友のがあったんですよずっと。あ、友の土。ちょうどいい。さっき出せてたら友の強いやった。ああいいですね。そっちもいいですね。はい。ちょっとどうされるんですかね。いかがいたした。カスが何出すんだ。めっちゃ気になる。もう今のカス高すとしかない。俺ね、もうこれ勝負かけました。はい。なんすか。はいどうぞ。まあ五引く1ということで。はい。四。おお。おい、いいやん、強いぞ、めっちゃいい、ね、強いやん、いいですね、これじゃあ、3つ出揃ったんで各々、一番いいやつを選んでください。うわぁ、めっちゃ高瀬高瀬なんだ、もう絶対負けやん、俺2位にはならなあかんもん。1位になる気せえへんな。トモの土めっちゃいいじゃないですか。僕はもうそうですね、あの、トモの土ですね。ですね、もう僕肝心になってるもん。もういや、俺も肝心にしてしまいましたけど、トモの土ってこういきますよ。あ、トモの土ね、あ、いいですね。ほんで俺は、こうしよう、4、うんうん、あ、4ですね、はい。僕はあの横にあの、こう帯つけて、ほここに来て走る。いや、確かにこの流れの中では一番合ってるっすからね。4が一番合ってますよね。僕なんかもうめっちゃ犯罪小説っぽくなっちゃいましたもんね。ミケですよ、これ。 A2 世代。あ、しまった。ミケマイクになる。ミケメイク。じゃあこの3つの中から順位を審査委員長いきましょうか。これはドゥルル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 ル。全然僕勝てる気しないんです。サイコパスやろ。いや効果関係ない。全然関係ない。割とまともなの。じゃあ多分負けた方を発表してもらいましょうか。はい、 あかんかった方いきましょう。じゃあドラムロール風間さんに言ってもらっていいですか。僕ドラムロールうまくないですか。ドルルルルやる気にしてへん。いやもうテンション上がってる。ドルルルルルルドコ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 ダーン。ダメな方メイク。おーい。ということでこういう
感じになってしまった。いやまあまあそうでしょ、多分なんかもう別にあマジでいける僕1 ポイント入ってカヤナーは0なので僕と店長カザマさんと2人です。2人です。2人で、はい、2人でやるんです、ね、でこれは審査員、はい、審査員に加わったら、あ僕はですね、で相談してはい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 、はい、すいません、僕がね乾杯しましたん、ね、で今回もう今回もうほんまにね僕もね甘んじて受け入れるやっぱサイコパス診断受けてからちょっと心弱くなってきましたちょっとねやっぱりいろいろ傷つきましたよね振り返ってみると振り返ってみるとね仕方がないと いえ傷つきますよ、ね、まあ進めましょう、まあ今の野郎の話は最高野郎の話聞かなら結構危ないそうです、じゃあ僕がちょっと中を決めていいということなんで、はい、あのヒーローもんにしようかなと思いました、はい、苦手な感じ。いやでもまあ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 、まあ、ヒーローもんなんですけど別にあの日曜日の朝にやってる子供向けじゃなくてちょっと大人向けの、はいはい、ヒーローもので主人公は38歳です、はい、38歳男性、はい、男性ちなみに、無職です。無職っていうか紐ですね。紐、はい、紐です。あの理解のある彼女に食わせてもらってるっていう、はい、彼女だいぶ年下ですね。ちなみに言うと彼女は22歳ぐらいなんであんまり世の中のこと分かってない。紐でも何も該当する人が買うなら紐で主に大阪を守ってます、はい、ローカルヒーローですね。はいで、まあ一応仮面をかぶって、はいはい、仮面をかぶってマスクをつけて戦ってると。ヒーローの名前は登場しなくていいんですか。名前は特にあそれがタイトルになる。タイトルにしてもらってもいいです。はい、まあ、設定といえばこれぐらいですかね。ちょっと奇抜な設定ですけど、あの若干ちょっとあの笠子さんが考えやすいようにローカルヒーローで紐で38歳でじゃあこうどういうことをやるかっていうのをそうですね。あどういうヒーローなのかって、ああだから大阪を守ってるんですよ大阪にある、まあ、あの悪の組織がいまして、うん、まあ、その悪の組織まあ、悪い組織がいます。悪い組織な、タイトル 何にしようかな。悪い組織の名前、まあ、悪にしましょうか。悪はい、悪っていう組織がいまして、はい、東京トライブですか。はい、もうあの東京トライブですね、はい、悪っていう組織がいまして、東京トライブはちょっと分かんないです、はい、こいつを、まあ、倒すために日夜戦い続けてるんですけど、はい、はい、まあ、あのまだ始まったばっかりなんで1周目ぐらいなんですけど、まだ戦い始めたっていうところまでしかストーリーが進んでません。はい、はい、一応まあここまでのストーリーでちょっと考えていただければ。わかりました、はい、一応ちょっとひもってるのはやっぱりちょっと気にはしてますね。負い目は感じてる。負い目は感じてる多少慣れてる。あんま口には出さへんけど負い目は感じてる。あと周りの連れからも結構言われる大丈夫なの。ああヒーローってみんな知らないわけね。はい、だ僕1枚これ出してもいいですか。頭の頭、はい、頭おでございます。なるほど初めてのここですね。うわここめっちゃ分かりやすいですねこれ。なるほどね、すげえ分かりやすいですね。これどうしましょうか。その負け方的にその縛っていくのがさっき変わってじゃないですか。はい、どうします。どっちの方がいいですかねこれ。例えばあでも2人しかいないんで、まあ、買った方が選べることにしましょうか。かもしくはもう縦縛りにした方が楽かもしれない。縦縛りにしましょうか。はい、はい、じゃあ縦縛りで。はい、わかりました。じゃあもう1回目出しましょうか。あら、出します、はい、出しますか。はい、じゃあどっちからいきます。カさんからいきましょう。はい、はい、ではカさんどうぞ。はい、ミネ。ミネやっべやばミネじゃん。ヒーローのタバコのミネを。ミネもう名字っぽいですもんねヒーローのねヒーローなのかその彼女さんなんかどっちか分かんないですけど
け。うわやばいな。なるほど、そあそっかヒーローやもん。これやばいやばい、見れやばい。また小説っぽくしてもうた。絶対紐っぽい、紐られてるの。多分紐ってくれそうやもん、ミネさんやったら。これはもうあのミネっていうタバコを吸ってる。タバコ吸ってるおっさん、38歳ヒーロー。でもそこら辺から彼女の金でタバコ吸ってんやろ。やめとけよ、まず禁煙せえや。俺はいろいろこうあのなんかね、言い訳も感じるようなタイトルなんですけど。はい、役目。もうそこら辺を意識するんやったら最初からこんな状態するなって話やまず地盤を固めてからせえやつ。一応ねヒーローっていう、はい、役目ですね。これいいですね、はい、すでにすでにいいですね。よしバチバチやりますよ。しあいいですよいいですよいいです よ, いいですよ、非常にいいです。近いのが全くないよね。まあでも今の出してもらったことによってこのあんまりヒーローっぽくなくてもこのあれは成立するっていう。面白い。じゃあカード出しますか。はい、はい、じゃあせーの、はい、くしこれが遠い。あもう遠いのしかないね。ということは T が縛られます。 T が縛られます。はい、カード出します。はい、せーのし。あ負けた。しました。いいね、作業もこれだんだんやばなってきましたよ。いやちょっとほんまに離れてるのしかない。でもさっきのがありますからね。仮に縛ったとしてももうこれだ若干今回は縛っていくペースが早い。もうさっきタイムコールしたんで物も今もうコールしてこれで決着つけていきます。あマジでちょっと考えさせて。ちょっと考えさせて。俺これねどっちに転ぶかは分かんないですけど。分かんないですか。いやこれ面白いタイトルがちょっとできたんで。はい、はい、どうします出しますか。あ全然出していいよ。ちょっと俺まだ考えれてないから。あじゃあちょっと考えるです。真剣タイム。真剣タイムですね。その間ちょっとトーク繰り広げたら。ああ割とあれですね。どっちも面白い。そう どっちかに振ってる感じですか。僕はねちょっとこれにコメディが入りそうな。ああなるほどね。ちょっとコミカルな名前。もうだってもう結構この設定でシリアスになりにくいっちゃなりにくい。この今の流れから言うとね。コメディー集がするか。ひもやしいろいろちょっと入れて、ね、僕割といいと思います。ああこちらマスクつけてるけどマスクも言うたら彼女に買ってもらったやつやから。素材から何から彼女に買ってもらったやつやから。もうタバコ吸ってるぐらいやから。決まりましたか。あいいですか。決まりましたか。はい、はい、じゃあコールさんの僕から、はい、ああじゃあはいどうぞ。これ持つの難しいですね、はい、ね蹴るやつ。蹴るやつ。蹴るやつなんや。キックが得意なんかな。それもヒーローの名前かもしれへんよな。蹴るやつっていうな。あ、キックアスみたいな感じやな。言うたら蹴るやつをダッセダッサダッサ。もう分かってるもん。攻撃方法を自分で言ってんねんもんだって。足が得意。足が取れもんか。蹴りに警戒しとったらまあなんとか戦い。足癖が悪い。足癖が悪い。なるほどね。蹴るやつやばいな。やばい。もう俺も行きますよ。はい、もうな全然言葉にならんやつしかないんですけども、ボールで無職、はい、あとヒーローですよね。はい、はい、ヒーローです。全体ネミー。眠い。戦え。戦えよ。略にしただけやん。逆にしただけやん。いやもうないねんてほんま。うん面白い。この手持ちで考えれることないっすよ。さっきのガスと高さ。あれは俺全く考えれなかったわ。全く別のこと考えれない。ずるいわ。やばいなもうちょっと逆に引きが強いある意味。じゃあこの2つの裏が面白かった。これやばいなもうネミーはタイトルにしたくないもん。ぜひもう絶対に絶対にタイトルにしたくない。それちょっともうちょっと審査員考えてください。結果が出た方なんで発表してもらいます、はい、で勝った方は、はい、あの僕らのうち、はい、勝った方はあの、はい、マーケタカリファ君から後で一杯おごってもらえるっていうことになりました。すごいな。ごちそうさまです。ごちそうさまです。まあ負けたんでね。おごりました。そんなルール甘んじて甘んじて。はい、はい、じゃあ
結果発表していただきましょうか。はい、では結果発表、ちょっと厳選なる審査の結果ですね。はい、じゃあドラムロールしていいですか。はい、はい、ドルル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 ヒーロータイトルはミネになりました。いや一応ね考えてこれかこれかってなってこっちの方が分かりやすいんですけど、ただあのもうここら辺の設定ですね、この紐の設定とか38歳の設定とかもうここいらとかをちょっと生かされてるのはミネなんじゃないかなで、これはタバコの名前なのか彼女の名字なのか、それとも主人公の名字なのか、もう はたまたそれは全く関係ないのか、もう全く分かんないんですけど、蹴るやつはもうちょっとね、あのこいつはまだちょっと まともにまだ生活してそうな感じがまだ生活してそうな感じ、まだ自我がある、そう、もうこっちのこの2つで、矢田が作ってくれた方はまだちょっとこの紐感、このダメな感じは、こっちはもうマジで2つもマジでダメな本当にダメな感じがしますから、でも寝てるにしてもダメやし、まあ、ミネを吸ってるにしても彼女の金やし俺7文字使ってこっち2文字使ってもうすごいカーブ引いてたな。いやもうある意味だからこのゲームを体現してくれたんじゃないですかね、一番。ありがとうございます。はい、天使笠子さん優勝です。はい、おめでとうございます。笠子さんほんま強かったっすよ。そうだね、強かったっすね。ちょっと今回やばかったっすね。今回強かったっすわ。もうだ最後出すって言った時に何の言葉も思い浮かべなかったもうネミーはまあどっちでもいいとしてもうミネ吸ってて無職って多分もう相当っすわまあ今回ちょっとね、はい、このゲームちょっと思いのほか楽しんでいただけたようで、はい、僕はちょっとホッとしましたんで、またいつかやりたいと思います。そうですね、はい、はい、じゃあ次回の告知ですね。告知を、はい、次回はですね、まあ、6年前になりますか、東日本大震災ですね、はい、それ、まあ、今熊本地震とかの方が、まあ、取り沙汰されてますが、まあ、6年という時を経て、今現地がどうなっているのかということですね、はい、共産党から、竹内先生を読んでですね、はい、竹内さんもうここたまに遊びに来てくれて、はい、そうですね、読んでですね、はい、池上彰のニュースを切る的な感じで、詳しく今現地の情報を今調べてもらってますんで、はい、それを解説してもらって、今の現地がどうなのか、今の日本の国の政策がどうなのかということをいろいろ僕ら学ばせてもらおうという、はい、割と真面目な回ですよね。そうですね、ただこれ、はい、チャリティーに今回はしますので、はい、500円が、寄付金というか、ああ、このお客さんで観覧車すでに募集してますけど、よければ来ていただいて、今の現状を知りながら、はいはいはい、500円の義援金を一人当たりしていただくといった形で、僕らも500円ずつ、はいはい、もちろん払いますので、はい、そういう形なので、ぜひ興味ある方は、はい、お越しいただけたらなと思います。日付は3月13日ですね、はい、ちょうど震災が起こって2日後という。そうですね、あ、なるほど、はい、僕はちょっとその震災のね、募金活動じゃないんですけど、それの一環でしてることがあって、そのグッズを持ってきます。はい、なるほど、はい、じゃあちょっといろいろ盛りだくさんになりそうですね、はい、次回は政治家をって言ったんですか。なんかペロって言ってもいいか。ペロって言ったんですね。いや、そうですね。そう。初めて、ゲストを呼んでですね。そうですね。やりますので、はい、楽しみで。はい。粗相がないように。はい。そうですね。通常会としては初めてですね。そういう感じです。はい、じゃあ、また来月、はい、3月13日お会いしましょうということで、はい、最後は、恒例のカリスマさんの今日の感想を聞いて、皆さんお別れしましょう。お疲れさんでした。はい、ね、本当に今回はもう完全にもう僕の負けですよね。まあやっぱりちょっと運気がね抜けていってるかな、サイコパスって名前もらってから、そんな気はしますよね。でも今年から、いや去年から続くように
サイコパスっていう名前どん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 広めていきたいと思ってるのでよろしく、ありがとう、また来月。